犬の飼い方に関する雑学5選。1、犬の体温。犬の正常体温は 38.0 度から 39.2 度で人間よりも少し高めです。体温の変化に注意して健康管理を行いましょう。2、食事の注意点。チョコレート、ぶどう、玉ねぎなど人間の食べ物の中には犬にとって有害なものがあります。これらの食材は絶対に与えないようにしましょう。3、犬の聴覚。犬の聴覚は人間の約4倍の範囲をカバーし、特に高音域を聞き取る能力に優れています。これを利用してトレーニング時に高音の笛などを使用することができます。4、犬の社会化。生後314週は社会化の重要な時期です。この時期に様々な人や他の動物環境に慣れさせることで社交的でストレスに強い犬に育ちます。5、散歩の重要性。犬の散歩は単なる運動だけでなくストレス解消や社会化の場でもあります。日常的に散歩を取り入れることで犬の精神的健康を保ちましょう。